いつもご視聴ありがとうございます。弦のノーマル砂糖粒ノブを使って対戦していきます。計略は最も武力の高い弦の味方の武力が上がるので計略です。この効果は自身の兵力が多いほど大きいですが、発動後自身は撤退します。兵力満タン時は武力プラス8で真っ白にすると武力プラス12です。効果時間は約7カウントちょっと短いのでわざわざ真っ白にする必要はないかも。ちょっと武力が欲しい時にプラス8で使っていくのが良いと思います。それでは対戦よろしくお願いします。お相手つかまず、我こそは義経四天王佐藤継信なり。まだよ、口を出せよ。見えておったわ。お達者で、口を出せよ。いよけいよ、迎えが来たか。まだ行ってくれ。突破！突破！チェ、切腹者だな。まだ行ってくれ。いざ出陣！まだ行ってくれ。我が乱は終わっていない。ビビった。捨て物。与一宗隆、ここに。まだ生きてくる。獅子のごとく。当てろ。OK！ 当てろ！殿を天下へと導く計略を。身を隠され。お達者で。与一一世一代の戦いだ。壁よ、黙って矢を運べ。流派発動。二の方。発動。三の方。突破。まだ生きてくる。当てろ。まだ生きてくる。我が乱は終わっていない。いざ出陣。OK！ 捨て物！ OK！ 捨て物！狙われています。身を隠され。お達者で。当てろ。この攻撃で全てを決する。今川の兵士を前に進め。与一一世一代の戦いだ。壁よ、黙って矢を運べ。戦機
残念、俺の剣からは逃げられるな。まだ生きてくる。獅子のごとく。まだ生きてくる。続将にはならん。負けた。当てろ。まだ生きてくる。我が乱は終わっていない。天気開放。いざ出陣。まだ生きてくれ。ジェ、切腹者だな。この沢にかけて。情けはかけぬ。この攻撃で全てを決する。今川の兵士を前に進め。狙われています。身を隠され。お立ち立て。まだ生きてくる。獅子のごとく。迎えが来たか。流派発動。一の方。ゲロゲロゲロ。強いな、あんた。気安く触るな。与一宗隆、ここに。いざ出陣。この戦いを乗り切ったら世界が動くような気がするんだ。